今回は、電子レンジで作る、よだれ鶏の作り方を紹介します。よだれ鶏の名前の由来は、思い出すだけでよだれが出るほど美味しいからだそうです。チャーシューやサラダチキンともまた違った味です。電子レンジのみで調理するので、作り方はとても簡単で、柔らかくジューシーで美味しいです。高タンパクで低脂質レシピなので、食事制限をしているけど中華料理が食べたいって方におすすめです。概要欄に食材、作り方、PFC バランス、調理で使っている道具などをまとめてます。使う食材は、鶏胸肉とネギのみです。作り方、鶏胸肉の皮を取って切る。鶏肉とネギの青いところを入れて3分チンを3回する。タレを作る。切って盛り付ける。以上です。ポイントを紹介します。ポイント1つ目は、鶏胸肉の切り方です。鶏胸肉は、繊維の方向に切ると柔らかくなります。赤線のところから半分に切りましょう。ポイント2つ目は、ネギを入れてチンするです。ネギには、臭みを取る効果があります。鶏胸肉と一緒にチンすると臭みを取ってくれるので、入れましょう。ポイント3つ目は、容器の汁を使うです。鶏胸肉をチンすると鶏の旨味が詰まった汁がたくさん出ます。この汁でタレを使うと美味しくなります。捨てないでタレに使いましょう。ポイントは以上です。では、作ります。